まず先ほどワンポイント、バックのワンポイントを作ったんですが、まあ、それはちょっとまた説明しますけど、今度前にもうワンポイント作ります。トップから後ろにかけてのワンポイントにこの前のワンポイントをつなげます。もうツンツンの紙なんですけど、まあ、ちょっとカールがあまりない状態なんですけど、そうですね、ちょっと長いかもしれないんで今ちょっと調節して、でこの時にも中にスプレーを打ちます。そして普通のサロンワークとかでは前髪っていうと必ず流すか内巻きにするっていう方向性しかないんですけど、こういった撮影会とか展示ショーとかの場合にはちょっと変わった形に、すごく短いんで本当にアイジブラシで横倒しで根元からずっと持ってきます。で801のコームで、ファイナルコームでかたどってて、このテールで入れ込みます。でちょっとツンツコするんで、一度仮止めじゃなくて本止めにちょっと入っちゃいます。やはり常設通り若干変形シーピング、あまりハードに折らないんですけど、そしてロングフックの方から入れ込みます。そして今度はスモールで、髪の毛が短くても長くてもやることは同じなんですけど、最後のフィニッシュにショートの場合にはやはりロングのピンでは無理だと思うので、スモールピンを使います。この時も半ひねりで中に入れます。そしてバックの厚みにかける、まあ、バックは襟足もすべて最初に作ったところに全部乗っけた状態なんですが、これをまたこちら側から引っ張ります。Z パートは上からやってうまく綺麗におしゃれじゃない時は多分逆にやるとおしゃれに見えます。毛流の毛の根元の流れに合うか合わないかのことだと思います。そしてそして801のファイナルコームで中側だけ少し広げるようにいきます。